はい、皆さんこんにちは。福生守診断士株式会社北海道の米田です。鉄骨造3階建て LC 外壁の一室ワンルームアパートの一室での雨漏り診断で伺っています。ここら辺がその雨漏りの被害の後ですね。ただこの四角い汚れてるところはカビの跡ですね。でここだけ直接四角く濡れるってことはありえないので、ここに出てきた水が物とここに置いてあるものとの間でカビを生じさせたっていう跡ですね。こういうふうに四角が跡が残ってますからね。で室内で見るとこの辺です。これが雨染みの跡です。でこっち側にも多少出てますね。入り詰めを中心にこっちの方が多く出てこっち少なく出てます。でじゃあどこら辺が原因の可能性が高いかっていうとですね、まずそこですね。100% ここから入ってますね。でその他にもベランダ等から入ってるってことですね。診断はこんな感じでやっていきます。